やがて二人は年老いてゆく。きっと喧嘩も時に忘るよ。そんな夜は手を差し伸べて、ずっと静かにあなた待つから。角でにそっとあなたの手握りしめた。私の右手、あなたの左手、つなげばほら。もう小さい頃からつないでなかったんで、本当ちょっと緊張というか、なんか恥ずかしいというか、嬉しかったです。まあ、お母さんも喜んでくれてたんで良かったと思います。あれは大好きなリサへ。リサ、いつも隣におってくれてありがとう。どんなに疲れとっても美味しいご飯、仕事にはあれと思って、なんか進行がなんか違うなと思ってて、すごくこうその愛情の深さっていうか、その私に対する気持ちっていうのが伝わって、とても嬉しかったです。リサ、幸せにする気、これからもずっとよろしくね。ありがとう、育ててくれて、見守ってくれて、本当にありがとう、お父さん。心からのありがとうが伝わるウェディング、ラビータ。